かつて一世を風靡した日産のスペシャリテ2ドアクーペシルビアがコンセプトモデルして10月の東京モーターショーに出展される農政が浮上した。シルビアは1965年2ドアノッチバッククーペとして初代が登場。1979年に登場した3台を筆頭にデートカーとしての地位を築いた。しまれながらも2002年に生産終了したシルビアがレースやスポーツ走行のベース車としても人気の高いモデルとなっている。そんなシルビアが生産終了から15年の時を経て2018年にシルアとして復活、発売される可能性があるとそのお披露目の舞台が東京モーターショーいうわけだ。今回独自に入手した情報をもと、レスポンスの兄弟サイトスパイダー7では、シルビア時期の予想 CG を作成した。スポーティ&スペシャリテをコンセプトに、直線と曲面を融合させたデインを特徴とし、日産 V モーショングリルを化け、スカート部にはカーボンを使用している。ただしとした。コンセプトカーらしく屋根は大胆、全面グラスルーフとし、フェンダーやフロン、吸気口もワイドに、迫力感を出した。ヘッドラとは、S15 型最終モデルからインスピレーション得た、薄く、シャープなデザインとしている。S16 型となる次期型パワーユニットは、日産の高級ブランド、インフィニティが2016年のパリモータショーで公開した。世界初の次世代量産型化圧縮非エンジン VCT が有力だ。2018年から量産車へ乗していくとされ、インフィニティのクロスバー SUV QX50 新型へ採用されると見られている。2リットル直列4気筒ガソリンターボである。この新たエンジンは大パワー&高トルクとともに低燃費実現。環境にも特化した高性能エンジンだ。2次世代のシルビアに、うってつけのエンジンと言えるだろう。新エンタメスクープ情報スパイダー7をチェック。